はい、皆さんこんにちは。アメリカの11月16日土曜日でございます。日本は11月17日日曜日ですね。皆様いかがで過ごしておか。今日もアマイシカリフォルニア州アメリカからお送りいたします。どうぞ付き合いくださいませ。コーチアレックスでございます。はい、ということで皆さん、まあね、ドジャースのですね、主力、まあ投手といいますか、流出するかもしれない、失う大谷、ね、ドジャースの、まあそれもちょっと出てるので、情報が入っておりますので皆さんにお送りしますね。それからこの方ということは、これね、一番最初はこの方ですね、ジャック・フラーティがね、やっぱりね、あちこちからあれを受けてますよね。だからどうなるか、もしかすると失うかもしれないという情報が。それからこの、ドジャースのですね、グラテロール、右腕のね、この口を、唇を、手術したということで、だから右肩で、大谷さんは左肩、同じようなもんだよね。まあということで、やられるんですけれども、まあ今日ね、なんかね、お話ししたんですけど、飲んで早くこの手術が分かるのかというと、昔はね、話によると、ここからカットして、なんかもう細胞がですね、綺麗な細胞もカットして、中まで届くまで大変だったんだ。今はね、もうね、こうやって綺麗に入れて、まあ非常にね、簡単にそこまで吸いちゃうんだって。それでネクタイを縛るようにして、縛るような感じでどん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 修復していくんだって。まあそのビデオがあったんですけど、多分人のものだからちょっと伝えられないんだけど、そのうちにちょっとカットしてちょこちょこっとお見せするかもしれないんですけど、まあ流れとしてはそうやってて、まあ先生が来ていろんな道具を見せて、こうやって大谷さんはこうやってましたよって話はしておりましたね、今日はね。まあということで、彼は右肩、まあじゃあということは、まあ25年半分はダメなんですかね、復帰は。25年半分はダメだと。はい、ということでございます。それからね、次はこれですね。やっぱりあれですかね、みんな心配してるのはね、ロキ・ササキは成功は保証してないよと、まあちょっとね、指摘してるんですけど、その情報もありますので、お送りしますね。まあ、だからね、ドジャースに入れば、調子悪い時にはまあ帰って、また少しずつこう成長していくと思うんですよ。だそれしかないんじゃないかなと思うんだよね。まあ、前も話したんですけど、ロッキー佐々木はとにかくエルイとはもう少しペシャントして、彼が使ってだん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 良くなっていくということで、若手ですから、まあ、そういうところはプラスになると思うんですね。それからですね、このフリーエージェント、最もそのポジションランキングがあったので、こうガーって出てますよね。だから私はね、ドジャースに関係あるものだけちょっと入れさせていただいておりますけど、まあ、その情報もございますので、例えばロキ・ササギとかテオスカ・ヘルナンデスとか、まあ、アデマスも取るかもしれないって言ってね、まあ、これはちょっと別なんですけど、もうそれからですね、ドジャースがね、獲得、佐々木朗希以外にも、興味があるの誰だろうって言ったら、この方、マジか、本当にっていう感じでございますけどね、まあ、菊池雄星、菊池ですね。でこれだけのチームが、まあ、彼を、まあ、あれですね、ヒューストンは当然ヒューストンにいるわけだから、それから、まあ、カブス、エンジェルスも頑張ってるようでございますけどね、バルトモア、ロサンゼルス、ドジャース、それからトロントブルージェイズ、にもいたのよ。それから、まあ、彼がね、そろそろ終わるから、それだったらなんか彼を放出するのになんかもらえるからということで、ヒューストンに出したんですよ。で今度は彼がもし来れたら来てほしいなという、まあ結構いいピッチしてますからね。だからまあこれでドジャースも取るかもしれないという噂がこう最近出てきておりましたね。いやー、ということでございます。今日も盛りだくさんでございますね。なんで盛りだくさんって言うんだろうね、私にはね。山盛りから来てんのかな。ご飯を山盛りください、大盛りくださいとか、ね、この間結構前だね、日本に行ったら、ね、日本人はもうご飯は食べないっていうらしいから、
ねえ、ご飯の代わりに野菜しますか、ご飯しますかと言われてびっくりしたんだけど、東京行った時にね。まあ、ということで、今日も行きましょうか。Ladies and gentlemen, from United States of America, Hollywood, California, Universal Studio, Mr. Shohei Ohtani, from Hanamaki Higashi Koko High School and Iwate Prefecture. で、Iwate Prefecture っていうのは先ほど話聞いたんだけど、あのね、佐々木さんも、ロキ佐々木さんも岩手プリフェクチャー。それからね、あの、油性菊池さんもね、あの、結局は、花巻東高校。すごいことに、このトリオが来たらね、あの、今日情報がいたんですけどね、通りすがりさんから。この3人が来たら、すごいことになるかな、なんて思っております。いや、もしこの3人が入ってしまったら、今度来る日本人がみんなここじゃないの？ほら、やっぱりね、あの少しねこう聞いたりとかやっぱりねあのいろいろこう心細いから、ね、日本から来ると言葉わからないあれがこれまあ時代がねもう変わって若い子はねもうボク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 喋ってるからいいんですけどまあそういうことでございますので参りましょうか。それではいつものように小谷さんの、ちょっとね早く良くなるようになんかねあのこのコンピューターじゃないけどなんかでこう全部カットしないで中からこの修復していくのあの、うん、やっていくらしいんですよね。ネクタイみたいにこう結んで、はい、またこう結んで、これでまあ しばらく経ったらもう綺麗になるだろうということらしいんだけど。はい、ということでございます。こちらの方もまだ全然、前に進んでおりませんので、まだ今のところこのままですね。まあ前も話しましたように、うん、だからファン外は来ないだろうって言われてるんですけどね、テオスカハルさんは来るだろうと、こう彼は左で、ただしこの辺がね、ショーティストーブが彼が来ないか来るかか、まあ、あとはみんな同じなんですけど、まあ、これ変わったら皆様にご紹介いたしますよ。はい、ということで、じゃあもう早速でございますけどね、いきなりでございますか、いきましょう、Ladies and Gentlemen。それではトピックス、はい、話題。一番最初の話題はこちらです。この方いなくなるのかどうな、まあこれあくまでもねあの記事でございますからね、わからないですよ、みんな予想したり、これ予想は書いてないんだけど、行きましょう。はいはいはい。主力を失う大谷翔平のドジャース、禁断の FA 移籍でエース流出、うん、米メディア大型契約の可能性が。おう、大谷翔平選手が所属するロサンゼルスドジャースは今季相次ぐ負傷者に悩まされていたが、トレードでジャック・フラハティ投手を獲得したことで先発ローテーションを保つことができた。確かに。しかしフラハティは再びフリーエージェント FA となっており、移籍する可能性もある。米メディアスポーティングニュースのアリアン・モハメド記者が言及した、うん、フラハティは1億ドル約155億円の契約に達しない可能性があるが、このランクに匹敵する実力を持っている、うん、ワシントンナショナルズはローテーションの要となる選手を必要としており、うん、ワールドシリーズでドジャースと争ったニューヨークヤンキースもフラハティを狙う可能性がある、うん、もしフラハティがヤンキースへ移籍すればプレーオフで争った球団への移籍となるが、同様のケースは初めてではない。サクオフ、ジョーダン・モンゴメリー投手はテキサス・レンジャーズからアリゾナ・ダイヤモンドバックスへ移籍している。うーん、なるほど。注目が集まるフラハティの動向にモハメド氏は、ワールドシリーズで優勝したドジャースだが FA で主力選手を失う可能性がある、うん、ポストシーズンのスター選手ジャック・フラハティは FA となっており、うん、大型契約を結ぶ可能性があると言及した。うーん、まあね、もうちょっとですね、でもね、フラハティはどうなるのかね、ドジャースがまた戻していくのかいかないのかっていうこと。はい、続きまして、この方。はい、グラテロール。なんかね、一回帰ってきて、すぐ怪我して戻って、またずっと帰ってきて、右腕のあれだね、ちょっと本当に速い球投げるとはみんな大変だね。一番サンプルではね、デグロームですよ。出てきたなと思った。みんなよくお金払うね。元気でもないのに、ほんと投げてないのよ。もうさっとして1回投げて、2回投げて、はい、もう痛い。はい、じいじゃってて。まあ、とにかくグラテロール行きましょう。はい。ドジャー、
スのグラテロルが来季前半戦絶望、右肩関節唇の手術受け復帰は25年後半か。ドジャースのブラスダーグラテロル投手26が右肩関節唇の修復手術を受け、うん、来季前半戦の出場が絶望的となった、うんうんうん、球団が15日、日本時間16日、手術が14日、同15日に行われて、復帰は来季後半の見込みと発表した。昨季は68試合に登板して2勝1敗、防御率 1.20 と安定した成績を残したグラテロルは今季、右肩の炎症や股関節の張りで3度負傷者リスト IL 入り。レギュラーシーズンは7試合登板にとどまった。それでもワールドシリーズで復帰し、3試合に登板して計2回3分の1を投げて無失点。世界一に輝いたドジャースの救援陣を支えた。通算成績は188試合で11勝9敗11セーブ、防御率 2.78。 はい、ということでございます。いやいやいや、もうグラテロルはちょっと戻ってきたかなと思ったらまたね行ってしまいました。はい、続きまして、こちら、成功は保証していませんよ、佐々木さんというあの米メディア の情報。成功は保証されていない、うん、佐々木朗希に米メディアが不安要素を指摘、違う、うん、山本の事例に懸念、課題は見逃されるべきではないと主張、うんうん、11月9日に球団がポスティングの手続きを進めることを発表、うん、ポスティングによるメジャー挑戦が決まった佐々木、米メディアも注目する存在、千葉ロッテからポスティングによるメジャー移籍を目指している佐々木朗希、今月9日球団がポスティング手続きを進める意思を表明して以降、連日多くの米国メディアで移籍先の予想などが行われるなど、日本人右腕をめぐる報道が過熱の一途をたどっている。サオドリ時期の高いポテンシャルやスキルはすでにメジャー関係者の間でも広まっており、今オフの移籍市場における目玉選手にも位置づけられている。佐々木、ね、だがその一方でコンディションへ疑問を投げかける声も少なくない。お、佐々木が NPB の5年間シーズンを通して投げ抜いた経験がないことに加え、近年メジャーに渡った日本人投手が故障に見舞われていることなども懸念点となっているようだ、うん、米メディアラストワードオンスポーツが現地時間11月14日佐々木の特集記事を配信。メジャー移籍へと向かう佐々木に対し、日本ではいくつかの課題を抱えていたが、それらの問題は MLB でも引き継がれる可能性があると指摘、うん、なるほど。米国でのフィジカル面の適用について論じている。同メディアはニューヨーク、メッツの千賀滉大やロサンゼルス、ドジャースの山本由伸がそれぞれ移籍後には活躍を見せながらも1から2年の間で怪我に見舞われている例を挙げながら、佐々木についても課題は見逃されるべきではないと主張、うんうんうん、試合を長く投げることや怪我の問題も抱えているなどと不安要素に言及している、うんうんうん、また MLB 屈指の速球派投手の名前を挙げ、課題は修正可能だろうがジェイコブ・テグロムのような存在にはなり得ないかもしれないとして、これまで同様のパフォーマンスの再現に否定的な見解を示した。さらに同メディアは、佐々木は持続性とスピードのどちらかを選ばなければならないかもしれないなどと今後のプレースタイルを見通すとともに、その上で23歳という若さで佐々木は怪我の問題を抱えながら MLB で成功することができるのだろうか、うん、おそらく成功することは可能だろう、うん、しかし成功が保証されているわけではないと断じている。他にも佐々木は幸いにも最初から巨額の契約を結ぶことはないだろうと綴っており、それを踏まえどの球団にとってもリスクはそれほど大きくないと説いている。うん、それいいね。トピックにもあるように、メジャー移籍後は投球スタイルの変化も求められる可能性もある中で、若き剛腕がどれだけパフォーマンスを発揮できるか、大きな挑戦が間もなく始まろうとしている。うん、ね、大谷さんがね打つ時に足上げてたんですよね、
王監督みたいに、まあ、王選手ね、そしたらね、なんか足をそんな上げないでちょっとあれしてやったらどうですかって言った時に、おピンポーンっていうことですごかったんだよね。だから、まあ、佐々木さんもドジャースに入ってドジャースのピッチングコーチとか、まあ、みんな見て、もしかするともうこういうふうにした方がいい、ああいうふうにやった方がいい、まあいろいろアドバイスもあるかもしれないとね、それも楽しみにしております。はい、続きましてこれでございます。皆さん、いやいやいや、ランキングストロングスポジション in フリーエージェンシー。いや、フリーエージェンシーの中にね、いろんなポジションがあって、これはどうですか、あれはどうですかっていう話してくれるんですけど、とりあえず参りましょうか。はい、どうぞ。フリーエージェンシーで最も強力なポジションのランキング、はい、もしあなたの好きなチームがここにポジションを挿入後必要としている場合、うん、利用可能な選択肢はどれくらい良いのでしょうか。コンオフのフリーエージェントクラスで各ポジションがどれだけ充実しているか見てみましょう、うん、もしあなたが例えば10億ドルの資金を持っていて26歳の選球眼のあるスラッガーを探しているなら、うん、彼はおそらく殿堂入りするでしょうが、素晴らしいニュースがありますよ。おう、しかしフアンソトを除けばこのフリーエージェント市場の強みは何ですか。もしあなたの好きなチームがここにポジションを挿入後必要としている場合、利用可能な選択肢はどれくらい良いのでしょうか。私たちが得意とすることをしてみてみましょう。主観的なランキングです、はい、1. 先発投手。23歳の日本のエース佐々木朗希のポスティングはすでに非常に強力な先発投手陣をさらに強化します、うん、そしてみんなが先発投手不足に悩んでいるのでこれは良いことです、うん、ゴービン・バーンズ、ブレイク・スネル、そしてリハビリ中のシェーン・ビーバーの中にはオープンマーケットにおいて最近のサイ・ヤング賞受賞者が3人30代前半またはその近くにいる選手がいます。同じ年齢層では2022年のサイ・ヤング賞投票で2位に終わったマックス・フリードと手術後のブランクをポストシーズンでの印象的なプレーで克服したウォーカー・ビューラーの両選手がエースの素質を持っています。ジャック・フラハティ、ショーン・マネア、ルイス・セベリーノは2024年にそれぞれ価値を高め、シーズン中のトレードでアストロズに加わった菊池雄星も同様でした、うんうん、夢見ることができる選手はたくさんいます。トミー・ジョン手術から回復したマシュー・ボイド、スイングマン以上の存在になれるかもしれないニック・マルティネス、そして安定したイニングイーターでありながらもっと可能性を秘めているかもしれないニック・ピベッタなどです。ナサニエル・エバルディのようなにとのワールドシリーズチャンピオンやジャスティン・バーランダー、マックス・シャーザー、クレイトン・カーショーのような殿堂入りが確実視される選手もいます。ただし、うん、彼がどこに行くかはみんな知っていますが、うん、もちろんこれで全てをカバーしているわけではありませんが十分に使える選手が揃っています、うん、これは最近見た中で最も優れた先発投手クラスの一つです。うん、なんかね、バーランダーとかね、こうものすごい高いお金もらう人たちはデグロームだとかなんか全然活躍は見れないですね。やっぱりね、ピッチャー大変だよね。腕は両方で投げられないから、一つの腕投げたらもう大変ですぐ怪我してしまうというのが本音でございますけどね。はい、続きましては、じゃあこのね、今の話だとこういう感じですね。ですね、佐々木朗希でしょ、ジャック・フラハティ、ウォーカー・ビューラー、ウォーカー・ビューラー、ドジャーズが取らないのかな。まあ最後には良くなってきたんですけどね。それから、油性菊池、クレイトン・カーショー、コービン・バーンズ、マックス・フリード。マックス・フリードはね、ドジャーズに来るような気がしないでもないんですけどね。まあ今日の話だとなんかね、菊池さんも来るような、来るっていうか取るような話が出てるようでございますけどね。はい、続きまして、じゃあこの話いきましょうか。はい、これでございます。はい、どうぞお願いします。右翼手、ライトフィールド。はい、外のような世代を超えたスーパースターは確かにこの特定の市場を盛り上げます。しかし右翼手には外の争奪戦で少しあるいは数億ドル足りなかったチームにとって、まあ
なるほど。本当に満足のいくプラン B もあります。ほうほうほう。テオスカー・ヘルナンデスに興味はありますか？あります。彼はドジャースとの1年契約を果たし、レギュラーシーズンで30総本のホームラン、32本の二塁打、99打点を記録し、ワールドシリーズでは20打数7安打、1本のホームランと1本の二塁打を打ちました、うん、ホームランダービーも優勝しました、うん、すごいよね。それとも2024年に44本のホームランを打ち、スイッチヒッターとしては歴史上5番目、2006年以降では最多の成績を収めたアンソニー・サンタンダー、別名トニーテーターズはいかがですか？あ、この人ね、アンソニー・サンタンダー。そして価値を求めているなら、うん、昨シーズン膝と股関節の問題に苦しんだマックス・ケプラーの復活にかけるのも悪くないでしょう。彼は2023年に24本のホームラン、22本の二塁打を記録し、うん、オプスプラスはリーグ平均より 20% 良かった、うん。まあね、我々はもうとにかく豊洲帰りでドジャースにいてほしいですね。このアンソニー・サンタンダーもなんか悪くないみたいなんだけど、彼はね、オリオールズにいるみたいで、だからそこからなんでオリオールズが取らないのかななんて思いますけどね。まあとにかくもうちょっとお待ちくださいませ。はい、続きまして、これね、ショート、ショートね。はい、どうぞ行きましょう。ショートストップ、遊撃手、最近の遊撃手クラスには2021から22年、コーリー・シーガー、カルロス・コレア、トレバー・ストーリー、ハビアー・バイエズと2022から23年、トレイ・ターナー、再びコレア、ザンダー・ボガーツ、ダンス・ビース・ワンソンがありましたが、これらの契約がどうなったとしても、その時点では素晴らしいものでした。これは間違いなくそうではありません。しかし、ここには質があります。はい、ウィリー・アダメスから始めましょう、はい、彼はおそらく市場が彼のプレミアムなパワーをプレミアムなポジションで評価するようになると、過小評価された状態にはもう該当しなくなるでしょう、うん、ただし彼は仕事の報酬が良ければポジションを変更する意欲があることを示しています。そして肩の手術から回復中で2025年のスタートが遅れるものの、二塁手としてゴールドグラブを受賞したが、ショートでも自然な才能を持つハソン・キムはここでうまくやるはずです。その2人の後、ホセ・グレシアスの OMG な復活がオープンマーケットでどれほど評価されるかを見るのが興味深いでしょう。ポール・デ・ヨングとアメット・ロザリオも他のベテランの代役として利用可能です。はい、ハーセン・キムもね、なんか良さそうでございますけど、やっぱりドジャーズはね、ウィリー・アダメスを狙ってると思いますけどね。それでまあ、どうなるかまだ全然話は出てきません。はい、続きましてはこちらでございます。これもまたすごいね。これだけのチームがね、菊池雄星を取りたいと言ってますよ。はい、ドジャースが獲得に興味を示す日本人佐々木朗希以外にも、マジか、本当に米期待、菊池雄星に6球団注目、 ESPN 報道。米大リーグアストロズからフリーエージェント FA になった菊池雄星投手に対し、複数球団が獲得に興味を示している。米スポーツ専門局 ESPN はジェフ・パッサンの2024から25年 MLB オフシーズンのプレビュー、情報、最新情報との見出しで記事を掲載、同局のパッサン記者が各球団で移籍が見込まれる選手の動向を紹介している。記事の中で雄星菊池、左投げの先発投手と名前が挙がった菊池、今季についてトロントブルージェイズからの悪評されたトレードの後、ヒューストンアストロズに移籍した彼も極めて人気があるとした上で、コースン表に記している、はい、アストロズは彼が戻ってきてくれることを願っている、うん、中堅投手市場で動くと予想される他のチームにはカブス、ドジャース、エンゼルス、うん、そしてもしビッグネームを獲得できなかった場合はブルージェイズとオリオールズも、この33歳の獲得を競う可能性がある。大谷翔平、山本由伸を擁するドジャースも候補だという。米専門メディア
ドジャースネーション公式 X も最近複数のメディアでドジャースがアストロズのスター投手優勢菊池とつながっていると報じられた、うん、と伝えた。さらに菊池が柄にいるのを見たいと綴ると、うん、米ファンから期待の声が上がっている。彼は好きだよ、うん、このニュースが聞けて嬉しい。いいぞいいぞいいぞマジかいいな笑い。え、本当に？もちろん見たいさ。ドジャースが有力候補の一つとされる佐々木朗希投手、争奪戦となっているフアン・ソト外野手など注目が集まる今オフの MLB。 菊池が着るユニフォームはどこになるのか。これも楽しみでございますね。まあね、お正月の前に知りたいよね、どこに行くのかね。そしたらゆっくりね、あれに入って、お風呂に入ってゆっくりね、いい湯だな、ははは、いい湯だなっていうことになるだろうけどね。まあということでございますので、まあいろいろお話ししてまいりましたが、今日もメッセージをいただいております。今日はね、コメント、はい、コメントはですね、この方から。通りすがりの万潮様、はい、通りすがりさんの万潮さん、ありがとうございます。ドア参りましょう、どうぞ。 MLB 菊池雄星がドジャース遺跡の可能性、大谷翔平との花巻東。 No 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 Go from top。 はい、ありがとうございます。 Let's go from the top。 はい、上からいきましょう。通りすがりの満身王さん、はい、コメントありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ドルフィンさん、はい、お疲れ様です。どうもお疲れ様です。今日は興味あった記事があったので紹介します。お願いします。 MLB菊池雄星がドジャース遺跡の可能性、大谷翔平との花巻東コンビや佐々木朗希を加えた岩手県トリオの結成に期待の声。岩手県トリオいいね。アストロズからフリーエージェント FA となった菊池雄星投手がドジャースに移籍する可能性があると15日日本時間16日現地メディアドジャースネーションが報じた。おう、ドジャースネーションはドジャース、オールスター、アストロズ投手と大規模な移籍の可能性と題した記事を公開。菊池のドジャース入りの可能性を報道した。菊池の獲得にはドジャースのほか、カブス、エンゼルス、オリオールズ、ブルージェイズが動いているとし、元所属球団のアストロズも引き止めに前向きな姿勢を示しているという。菊池は2019年にマリナーズでメジャーデビュー、22年から24年途中までブルージェイズでプレーし、トレード期限でアストロズに移籍した、うん、アストロズ移籍後の成績は10試合に登板し5勝1敗、うん、防御率 2.70 の成績を残した、うん、米紙ニューヨークポストのジョン・ヘイマン記者が公開した FA ランキングでは、菊池の市場価値は4年6800万ドル約104億円、全体11位に入るなど現地でも大きな注目を集めている。ドジャースの先発陣は現在、大谷翔平投手、うん、山本由伸投手、うん、タイラー・グラスノー投手ら7選手が残留予定だが、うん、大谷は左肩の手術のリハビリのため開幕には間に合わないと見られる、うんうんうん、今シーズンは怪我での離脱が多発したドジャースが今オフで先発陣をどこまで補強するのかも気になるところ、うん、またドジャースは23歳でメジャーに挑戦する佐々木朗希投手の獲得にも前向きなだが、同記事ではそれ菊池が佐々木の決断に影響を与えるかもしれないとも記されている。ドジャースファンからは菊池の受け入れを歓迎するコメントが多く寄せられ、うん、彼はアストロズで実力を発揮しているし、翔平と同じ高校の出身、うん、ドジャースに入団するのに十分すぎる理由がある、彼は素晴らしい投手、もうドジャースは同郷の3人、大谷、菊池、佐々木をロサンゼルスで再会させるべきだ彼らは間違いなくロサンゼルスにワールドシリーズパレードを呼び込むだろうなどの声が上がった。すごい。菊池は岩手県盛岡市出身で、うん、大谷と同じ花巻東高校の出身。おう、ドジャースへ移籍し大谷との先輩後輩コンビが結成されるのか
はたまた佐々木も加えて岩手県出身トリオが誕生するのか注目が集まっている。うん、ゴメス GM よろしくお願いします。Hello Mr. Gomez, this is Alex from Irvine Dolphins YouTube. I would like to request you that we had Mr. Tori Sugarisan. He's requesting that please pick this Torio, okay? We have already Mr. Shohei Ohtani, and then we want to get Sasaki Roki, and then if you take Yusei Kikuchi, then this will call Iwate Prefecture Torio. ね、岩手県出身トリオ、you know, that will be great for us. And the Japanese people are asking for that. So I hope you can,、if you had chance to listen to this one, please do so. Thank you very much. ということでございまして、ちょっとね、もうね、とりすがりさんが言ったんですぐ私もね、もし聞いてくれてたらね、英語で話した方がいいかなと思いまして、ちょっと言わせていただきました。はい、ということで、岩手出身。岩手県出身トリオどうでございますか、なりますように。それでは皆さん時間となってまいりましたので、17号はい、じゃあ行きましょう。17号は出発しますよ皆さん。はい、レッツゴー。はい、17号出発進行、2025年優勝待ちしております。そしてこの3人トリオもありがたいものでございます。そしてコンビも花巻東高校ハイスクールコンビもいいですね。まあとにかくどうなるか分かりませんが、通りすがりさんが言ってくれて私もリクエストして、まあどうなるかね、それも楽しみです。それでは See you later alligator See you later alligator それでは皆さんまた明日お目にかかります。どうもありがとうございました。